KCN さんのケーブルテレビのこれから生放送が始まるらしいです。それをちょっと取材してみます。今回は葛城市大谷にやってきました。さあご覧ください、こちらの菜の花畑満開です。たくさんの黄色くて可愛らしい春色の絨毯が広がっていますよ。私たちスタッフ一同も思わずめっちゃええ匂いと声がこぼれてしまいました。葛城市では市内の遊休農地や空き地に菜の花を植え、花を観賞し油を搾って中根油を食べるといった循環型社会を目指して菜の花プロジェクトが進められています。さあそして明日12日土曜日にはこちら、この満開の菜の花畑のもと第4回菜の花祭りアースデーインカツラギが開催されるそうなんです。とっても楽しそうでしょう。このような菜の花畑をいくつか巡る菜の花ウォーキングやカツラギ市中央公民館では環境パネル展示や移動動物園といった内容も盛りだくさんのイベントなんですよ。 B 級グルメも来るそうなんです。とっても気になりますよね。いかがですか牧姉さん、こんなに素敵な菜の花畑、思わず走り出したくなっちゃいませんか。お子様と一緒に遊びに来るもよし、おじいちゃんやおばあちゃんとゆっくり楽しむもよし、この春お花見に行かれた方もたくさんいらっしゃると思いますが、こんな風に菜の花と触れ合えるそんなお花見もいいですよね。そうなんです、気になると思ってました。もちろん食べられます。菜の花ウォーキングの現地では菜種油で揚げた山菜の天ぷらや菜の花寿司が販売されるということなんです。目で見て楽しめるだけじゃなくてお腹も満たされる素敵なイベントですよね。皆さんもぜひ菜の花のお花見にお出かけください。それではここで KCN からのお知らせです。どうぞ。はい、KCN 営業企画課関口です。本日は明日から洋画専門チャンネルザ・シネマで放送されるスターウォーズシリーズ全6作品一挙放送をご案内します。明日12日土曜日は18時半から新3部作エピソード1から3までを一挙放送、また旧3部作エピソード4から6までは、来週19日土曜日18時半から、4月29日の祝日には午前11時からシリーズ6作品を一挙に丸ごと放送いたします。さらに関連作品イウォークアドベンチャー2作品もご覧の日時に放送します。スターウォーズの魅力をテーマ別に紹介するオリジナル特番もオンエア中。4月のザ・シネマはスターウォーズを丸ごと全部お見せします。皆さんもぜひご覧ください。以上、KCN からのお知らせでした。OK です。ありがとうございました。ありがとうございました。